氾濫危険水位を超えている川があります。和歌山県の熊野川では近畿と東海は本年にかけて、四国と中国地方は今日午後にかけて、関東甲信は今日昼にかけてです。明日24時間に降る雨の量はいずれも多いところで東海で350ミリ、近畿で300ミリなどと予想されています。東日本と西日本では今日非常に強い風が予想され、東海や近畿では走行中のトラックが横転する恐れのある猛烈な風が吹く見込みです。また今日の最大瞬間風速は東海と近畿で45メートル、四国と中国地方、北陸で35メートルと予想されています。暴風や高潮、土砂災害、低い土地の浸水、川の氾濫に厳重に警戒してください。